大きな流れというものをね、見るときに気をつけなきゃいけないのは、10歩も先に見たらダメなんですよ。10歩先に気づいてしまったらダメなんだけども、 0.5 歩後で気づいたらまたダメなんです。なんでかって言ったら 0.5 歩先後に気づいたときには、大きな企業がね、日立とかね、三菱重工とか面白いと思ってどんどん入ってきますから。で、10歩手前に気づいてしまうと、我々ベンチャーですから、ファイナンスして貯めた本当に大事なお金を使っていくわけですから、10歩先に気づいてしまったらそのお金がなくなってしまう。だから、私が5兆円のベンチャーを作ったり、8兆円のベンチャーを作ってきた時のいつも気をつけてたことはですね、0.5 歩先に、たった 0.5 歩先ですよ。たった 0.5 歩先に気づくことです。で、0.5 歩先に気づいて、それからアクションを取ることです。だからタイミング、参入するタイミングっていうのは、巨大なベンチャーを作るときにすごく大事なことですよね。